なんか所島の傘にお参りされて、はい、あ、はい、そうですね。で、数日間なんか案内されたんですか。そうですね、1週間ぐらい。あ、1週間おられたのと思ったんですけど、居心地が良すぎて。もっとおられた。はい。あ、ちょっと、それじゃあもうかなりいろんなところまで行かれてるんですね。そうですね。あの一番上の卑弥呼がいたと言われる先天堂ね。あ、はい、山のてっぺんとか、はい、途中の鍾乳洞のある鍾乳洞は、そこは行かれたね。そこは非常に危険なんですよ。そこ入るのはね、あのライトないといけないところです、ね。ライトもなかったらダメだ、滑るしね。あの非常にそれなりの確保していかないと滑るしね。で、あと、シャーマンがいたとされるその洞窟ね、はい、小学校の近くの。あそこは行ってない。あそこは行ってないの。あ、全部が全部巡れたわけじゃなくて。あ、そうなの。僕自身もちょっと退職してるんで今、まあ、はい、長い間行って自分で見つつ、うん、教えてもらいつつやったの。あ、そうなん。あ、それじゃあ、ということで遺体が見つかった、シャーマンの遺体が見つかったね、卑弥呼と見られる、その洞窟は行かれてないね。あそこはちょっと霊感の強い人はね、そっとするんですよ、はい、うん、だから こういう美濃国にね、美濃国に葬ってあると、はい、5時5分の位置ね、シメールのね、一応これがもうか、ま、あの鹿児島大学の人たちによって、はい、この美濃国の未曽有の形態であるという、こういう遺体の骨もね、はい、そのまま残ってるんですよ。あ、これは見られてなかった。もう今はあれから見せてないのかもしれんね。昔はね、資料館というのがございましてね、はいはいはい、そこにあったんですよ。今は中学校校舎のところに移動させて、あ、そうですね、普段は見れないようにしたんでね、ということはね、これね。ですね、中学校の方のそこの、ええ、まあ、徳之島の歴史資料館になっているところは、資料館に。でもこれはもう見られなかった。骨自体はなかったです、ね。この俺は、あ、そう、なもう公開してないんでね。これ貴重な写真やね、そしたらね。かなり。ええ、これこのまま残ってたんですよ。そんなね、あの卑弥呼の邪馬台国というのがね、はい、大体皆さん紀元の300年余り300数十年をおっしゃっておられると思うんだけど、はい、何年ぐらいだと思われます。正直その辺までまだ詳しくないんで。ああ、詳しくない、うんうん、大体そのぐらいがみんなね、そんな時代ではないんですよ。卑弥呼というのは天皇よりもはるか先の女王様にあたる人なんでね、神事をするね、うん、だから沖縄のシャーマンとかね、あら、徳之島のシャーマン、そういう人たちがなっておられるんですよ。だからこれ、あの最初にいた時に、あ、この徳之島のシャーマンの方がまだ生きていらっしゃってね、今はもう100歳近くの方なんですけど、この方に電話つなげていただいて、この卑弥呼と見られるこの遺体のこの姿はご覧になりましたかと、見ましたと、あれはどういう方ですかねって言ったら、あの方の遺体から見ればですね、 骨から見ればシャーマンですとおっしゃった。シャーマンです、まさに卑弥呼そのもの、ということで、もう間違いないなっていうね。で、この方とも電話がつながってね、まあ、お話いろいろ聞いてましたんですけどね。で、その今日はね、なんかそのこの卑弥呼の邪馬台国を全部やってると、これも時間が足らないんでね。で、電話でだいぶね、もう話させていただいて、で、実際に行かれた感想はどうでした？いや、僕自身その歴史極端に詳しいわけじゃないんですけれども、はい、今は全国いろいろ旅するの好きで、はい、そこから神社巡りとか好きになってってぐらいなので、はい、まあ、極端に詳しくはないんですけれども、うん、でかつ今ご時世こんな状態で、うん、まあ、SNS とかでも実際の歴史とか拡散されだして、はい、まあ、うさんくさい状況もありで、うん、でもそこから自分なりの考えで、まあ、うさんくさい人と多分本物やろうなという方を精査して、うん、なるほど。で、まあ、そこでたまたま勝さんのアカウントにアクセスしたところがきっかけで、まあ、行かれたメッセージやり取りして、はい、実際行ったら、まあ、直感的なとことか、あともちろん勝先生の説明もあるんですけれども、うん、
まあ、間違いないんだろうなっていう。間違いないなと感想。なるほど。ほうほう。なのでまあちょっとまだ初心者なので、初心者っていうか、うん、深く入り出したのは別に最近なので、うん、まあ、ちょっとだから間違いないなと言われるという場面がね、魏志倭人伝に載ってるね、距離数とか里数とか、それから時間とか角度とかね、そういうものからはもちろんもう見ておられるんですか。あ、一度教えていただいて。ああなるほどなるほど、はい、ああでもそういう説明あっても僕別に自分でそういうのをやるっていうのは無理なんですけれども、うん、まあ、いろんな本とか立ち読みして最近で出した、そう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 、なんかうさんくさそうな本とかも、ね、うん、なんかピンとくるものがなかったんですけれども、そこで合わないでしょ。西和人に載ってるものが大和説とかね、九州説とかさ、はい、四国説、まあ、いろんな説述べておられるんだけど、中に書いてあることがもうほとんど当てはまらない。角度から距離からね、風土からね、そこからその他いろいろ、もうほとんど私から言えばもう 100% 当てはまらない、断定してるんですよ。当てはまらないし、言ってる説明もなんかそういう、なんか最近で出したような学者の人ってなんか、うん、もうね、嘘くさいよね、派閥争いなんですよ。だから兄弟説は兄弟以外のことを言ったらもう門前払い食わされてもう追放されるんですよ。で東大説は九州でしょ、で最近は四国説が出てきて、はいはい、四国でも角度が合わないから、距離も合わない、全然ね、理数は、まあ、単理とかいろんなその当時の理数で言ってるからね、今の 1里は 4キロでしたかね、そういう設定のあれでは全然ダメなんですよ。それだったらもうそれで南の行ってしまうと、はるかもうオーストラリア近くまでなってしまうんですね、今の理数ではね。もうそれからして違うし、で角度もね、その東へ行ったと言うんだけど、はい、だから今の東と昔の東のそういうところとかを全部考えないといけないんです、うん、まあね、地球がこう、まあ、傾きのあれもあるけど、それはもうよほど昔の話になるね。だからその卑弥呼の邪馬台国があったのはいつかというのをね、皆さんも全然お分かりになっておられない、うん、紀元の300年とか340年とか言ってるでしょ。そういうの思われます？僕は先入観とか知識もないで、まだちょっと何とも言えないですけど、うんうん、そこが問題なんですよ、うん、だから頼んで聞いててもわからないね、はい、まあ、ちょっと僕、まあ、本当に素人目線なんですけれども、うん、まあ、結局最近のうさんくさい本とか発信されてる人も読んでても、うん、なんかいろいろ通じ、普通に読んでるだけで通知つまってなかったりとかなんで、うん、なるほど、まあ、そういう出版社とかそういうのも全部含めて、要はもう全部消去法だから出版社も金稼ぎやからね、何でもええんですよ。大学もね、とにかく京大説は京大の大和説でなかったらいかんわけですよ。東大は九州でなかったらダメなんですよ。それ以外のことは一切もう徹底的にしごかれるんですよ。発表したら、私ももういろいろ発表しましたよ、そういうむちゃくちゃ言われましたよ。そういうところ、まあ、そういう事情も知った上で、うん、そうそうそう、せっせさしたら必然的に勝さんのところとかなるんですよ。必然的に角度も距離もね、はい、知識なくても取っ払ったら必然的にそこにたどり着いたから、うん、僕もでしょ、興味があって、うん、それがたどり着いてもそこにはないというのがね、今のもうあのお偉い先生方のね説なんですよ。それ以外のことを述べるともうそこにおられないんですよ。お前出ていけと、まあ、ものすごい差別ですよ。なので真実知るってなったらもう有名ブランドとかもそういうのも全部一切取っ払って本当にフラットにしてから調べないと。そうですね。で、まあ、ある意味昔正直社会とか歴史って本当に全部嘘や 10点とか15点やったんですけど、うん、まあ、ある意味教科書自体がもう間違ってるから、まあ、ある手本になる、手本になる教科書がむちゃくちゃ間違ってるのに、これ藤原不比等、この京田辺にいた藤原不比等が書き直してるんですよ、古い古事記をね。だから改ざんしてあるわけ。それを皆さんご存じない、うん、何ぼ言うてもダメなんですよ。だから合わないんです。尺度がこう合わないから話も合わない、合うはずがない、ね、でも派閥があるから、派閥争いで、でまあ出版社でもね、金稼ぎですから何でもええわけや。売れたらいい、本だったらいいと。
と。だからむしろとんでもない書いた方がよく売れると。私はこれも書いたんですけどね、これもだいぶ売れましたよ。これもう3版ぐらいまで行きましたからね、カラー刷りでね。だこれでこれに全てもうこの行かれたところの、このここは海の海岸沿いでしてね、ここに卑弥呼の洞窟があってね、ここが向こうの毒蛇がおる中だったから、誰もこの中に入らなかった、入れなかった。だからずっとそのままになった。でこの辺に前方後円墳とかね3つほどあるんですけど、この後円墳はもうほとんどもう畑にもう開墾されて、半分ぐらいそうなったんですよね。半分になってますね。ここも案内していただいて、であと ここにはまだ残ってるかもしれませんな。ここはでも行こう思ったらちょっとこの辺ぐるっと回っていかないとダメな。この辺にもあったんですけど、これですね、これももう壊されてましたね、すでにね、もうね。だからその卑弥呼の邪馬台国は、私はもうこの前方後円墳じゃないと、もっと古い時代で、私はもう無大陸だと見てるんですよ。無大陸、あの辺の時代ですか。あの辺の時代でないと合わない、だから無大陸ですから紀元前、紀元前の1万年前ぐらいね。それやったら魏志倭人伝に載ってる漢文でこう書かれてるやつが全部ほとんど当てはまるんですよ。年中海に潜って貝を食べていた、魚介類を食べていたってね、大和で年中ね魚介類を食べる場所なんかないやね。それは1万年前の気候は違うかもしれないですよ、もっとあったかかもしれないけど、年中海に潜って魚介類を食べていたっちゅうわけ、その人たちは。邪馬台国の人たち、距離がありますね。まあ九州ならそういうことがあるかもしれない。でも距離が合わない、いくら単理であっても角度も合わない、それは鎮守、書いた鎮守がですね、実際にそこに行ってないから、人から聞いて書いたからという説でもちょんなんですよ。だから見てないって言うんですね。で角度を間違ってる、距離も間違ってる、書いてることも全部嘘やということでなってるから、もう話にならないよそれはね。まあ話にする気もないんでしょうね。ないんです、ないです、そもそも今の日本の歴史ってだいぶねじ曲げられてる。そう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 。だから新聞社にしたって、私はマスコミずっと天然までおりましたけど、新聞社にしたってこう来ましたよ、数名のも毎日放送とか NHK とかいろんな人が来ましたわ。でもね、だってほとんど半日じゃないですか。そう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 、知らん、歴史知らないのよ、なんで そこまで言わはるんやったら、行かはったらどうですかと。行こうともしないね、行って調べたら事実が分かる。行って調べたらもう分かるんですよ、行って調べてくださいと。行かなかったら分からへんって言うわけね。そんな行ったらいいやん自分ね、そこまで言うねやったらね。ですね、出版する費用あったらいくらでも行けるしっていうちゃんと案内してくれる人もいますからねと言ってるけど、行かないね、もう頭からもうそんなもん、もう話にならない、話にならないという説で皆さんおられるから。だから日本人が今そういう人ばっかりだから、マスゴミにねもう洗脳されてね、これを打たれてね、でもいろんなレントゲンを受けてどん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 お亡くなりになってくださいと私は言ってるんです。その通りになってます。まもなく今度は地震ですよ。地震もね、あれもおかしい、自然の地震なのかどうかを検証してください。まあ多分人口でしょうね、ここで分かるでしょう、それで亡くなった人、まずこれまあ東京の富士山で爆発すればやっと目覚めてくるんじゃないか、東京がもう新幹線も車も全部動かなくなって、あの火山灰がもう1センチを積もったら全部電気も止まってしまうからね。でしょうね。それでこの間数日前にありましたやんか、震度5のね、朝大体ね朝起こる地震ね、阪神大震災も体験されました。いや、僕その時大阪に、大阪いなかったので、あれでも朝ですよ、大体朝にでかいのが起こる、分からん、何が空で何があってもね、映らない、突然なりますからね。だから非常にやばい時代になってきてね、だからこの邪馬台国のこの説でもまあいろん
な私もいろんなところへお話ししに行ったんですけど、徹底的になんやかんやと言われますね。次から次へとね、全然もう読み方が違うわけ。漢文の読み方がどこで点を打つかによって意味が変わるんですね、魏志倭人伝。一字で意味を持つからね。それをどこで点を打つかによって手におはが変わってきたら全然場所も変わるし、あの言葉も変わるんです。だから難しい。だから結局みんなね、漢文を勉強してないね、まあ、お偉い先生方も漢文読めても一字の読み方がわからなかったら、一字か二字の意味がわからなかったら、もう全然場所が変わってしまうんですね。だから私ら言ってるのは味噌って、味噌ね、美濃国の味噌で、味というのがね、美濃国と見る場合と味やと、で国はまた別やと、一字一字意味が違うからそこを言わはるわけですよ。どういう意味あるかって答えられない。だからその程度ですわ。だからもう自分の説、自分の今までの勉強してきた先生方の説以外のことを述べたら、名誉教授2つ3つ持ってる人もここへ来られてるんですよ。もう私に親しくなった人でもね、ここで説明して、あ、これは本命やねと言ってた人が今度1ヶ月後にお会いしたら、もう全然言うこと違う。邪馬台国どこであってもいいんです。かなり叩かれたと思いますね。 YouTube で出しましたから、その程度のもんですわ。だからね、もう何ぼ言ってもまあしょうがないんだけど、でまあたまたまこの正道さんという方がね、あの天城のところのね、あの遣唐使で行った人たちがそこで水を汲んで、そして中国へ行ったというね、そういうあの話のある神社にまあいらっしゃってね、今はもう100歳ぐらいなんで生きておられるかわからないんだけど、この人と電話つながってね、でこの本も買ったんですけど、その神社でね、で一言を聞いたんですよ。あの見つかってるこの遺体ですね、卑弥呼と見られる遺体、鹿児島大学の人たちがあの発掘してですね、でその、毒蛇のいる場所もね、洞窟で見つかった、見られました、見ましたと、あれどういう方ですかね聞いたらね、いやあの人はシャーマンですとおっしゃって、シャーマンの人がシャーマンやと言ったわけ。沖縄とか奄美で一番有名なこの正道邦さんという方、本も書いておられる、ね、この方が、ね、この方につながってシャーマンですとおっしゃって、間違いなくシャーマン、卑弥呼はシャーマンですから、だからまあそういうことでね、まあ、間違いないなと。でなぜこんなその1万年前に、今から言うと1万年以上前ね、はい、その時代にねこの遺体が残ってたのか、もう朽ちますわな普通は。ですよ。だからここがアルカリ質なんです。だから骨が腐らない。しかもこの上に大きい石が、もう3メーターぐらいの石が置かれてた、絶対わからない。洞窟の中の、さらに奥の洞窟に、でそこは毒蛇がおるから誰も入らなかった。入り口のとこだけ墓として使われていた。風葬墓ってね、これ風葬墓を言ったってみんな知らんねん。風葬墓ね、だから沖縄とかあの琉球とかインドネシアとかそういうところには土葬じゃないんです。土葬なんかする場所ないわけ、風葬になって、そこ置いとく、朽ちてきたら1年後に仙骨儀礼をして、そしてあのあるところにこう山積みにしとくというのが風葬墓なんです。そのやり方もみんな知らない。私全部見てきました。インドネシアも行ったしね、インドネシアも火葬で有名なんですけどね、でも風葬墓のあるんですよ。トラジャという世界の民族の方向にも行きましたしね、もう世界中も回ってきました。いろんな世界の葬送儀礼ね、見てきたしね、インドとかね、チベット、もうほとんど全て、その中からこの場所を、まあ、特定してね、間違いないなと、まあいうことで、で感想はどうです、そのまあ間違いないなということで、結局その卑弥呼と見られる人がね、はい、その天城に行かれて、で勝さんの説明を受けられて、で間違いないなと思われたんですね。まあ直感、その間違いないなと思うのは どの部分なんですか。一つか二つ挙げると、
いろんな説がいろんなものがあると思う。パッと見られて、僕の場合は本当にまだ初心者なので、いや初心者でいいんですよ、みんな初心者。その卑弥呼自体がまずどういう方なのかっていうのは、結局なんかそういうその辺の書籍もあんまり当てにならないし、まあとりあえずシャーマニズム関係であったっていう人はなんとなく知ってたので、はい、まあその辺も勝さんと卑弥呼の話はそんなにしてないんですけど、まあ、実際案内していただいて、場所ね、場所的にね、で、うん、場所的にもまあそうだし、で村の名前もね、オモナーっていうでしょ、あ、はい、麺、麺のね、この麺のね、縄ね、縄、縄文の縄ですわな、ね、縄文時代を表すんですね、その縄というのは縄文時代の、で城壁あるでしょ、はい、石の城壁もありましたでしょ、はい、で簡単に入ってこれない周りが、ね、もう崖になって崖になってて、で高いところ一番高いところのもう行かせていただいたんですけども、うん、もう全体見渡せるような地形、祭祀現場ね、はい、そこがちょっとまあ陥没しててね、そこにあの 石もあったでしょ、なんか像を描いてる入り口のあたり、あ、見てなかったかな、洞窟のあたりはちょっと入らなかったんで、ね、洞窟じゃないんだけどね、ちょっと陥没してるところがあるんですよ、そこ行かれたんですよ、なんとかヒャーチヒャーチヒャーチだったかな、あ、多分行ってないです、あそこ行ってないか、はい、あそうか、確か勝さんの体調もあって、確か行く、ま、前のところ道路で前のところだけちょっと通って、うん、まあ気になったら次も来そうだし、まあ次回もあそうか、うん、みたいな話に、神社があったでしょ、あちょっとあなたところにね、あの卑弥呼のところですよね、卑弥呼の洞窟、あの洞窟のあったところをさらにちょっと上がって、はい、右の方へちょっと行くとね、あ、はいはい、ああ何神社だったかな、高千穂神社、高千穂か、高千穂神社ってちょっと上の方にあるんですよね、うん、その村のね、あ、はい、うん、高千穂、村の高千穂行ってなかった、多分そこ行ってないんですよ、ね、あそうか、あんまり行ってないんだね、卑弥呼関係自体はあんまり行けてなくて、行ってなくて、ああそうなん、うーん、そうなんですか、いやあとまあそこのね主なというところとね、はい、もう一つはもっとぐっと回った右の方へ回ってね、はい、行ったところにシャーマンたちが年に1回、全員集まって儀式をする場所があるんですよ、でそこにね、山があるんですよ、山の名前が、あの山がね、邪馬台国に関係するムー山ムー川という名前があるんです、あーなんか聞いた記憶ありますね、なんかちらっと、うんうん、だからそれはほとんど誰も言ってないんだけど昔からその名前があるんで、これで私も間違いないなと、ムー大陸の人、ムー山があり、ムー川があり、それからあの時宿のみかんね、こんな小さいねみかんがある、不老長寿のみかんなんですよね。これ京都御所の、桜とあのみかんだったから、あの木が植わってるでしょ、京都御所の前に、時宿の名前が思い出す、立花のみかんのやつね、はい、小さなみかんらしいです、それが徳之島にあるんですよ、皇室のもうゆかりの場所です、ね、でもそんなも全部揃ってんのよ、そういうようなものが、それ誰も言わない、うん、私ぐらいしか知らないわ、うん、だからねもうまさにね、あの勝さんは天皇になるべき人やと思うね、私は、うん、まあそのうちになるでしょう、うん、でそう思う、その動きがあるのがまあ近々ともおっしゃられているんで、うん、まあそうせざるを得ないでしょ、もう今もうバレてきてるでしょ、あのツイッターとか見てたらね、もう全部言ってますから、炎上しまくっても、うん、で最近 の裏金問題に関してはもうとどめさして、うん、そうそう、もうみんな知るようになってきたでしょ、つぶやいてる人も全員税金払わへんっていう、そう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 、みんな分かってきたんですよ、やっと、うん、これで分かったしね、でその他病気ね、病気にさせられてもうどんどんなくなってる、もうここでももうこれね、1週間2回ぐらい救急車がピーポーピーポーと来るね、しかも夜やね、夜に気づくね、やっぱりね、それも忙しいから、うん、でピーポーピーポー来てね、はい、でまたピーポーピーポーと言って救急車が帰らなかったら
その方はお亡くなりになられてるんですよ。だからもう運ばない、うん、ほとんどそれ、うん、帰りにはピポピポならない。残念ながらね、どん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 もう亡くなられてる。残念ですが、ね、退職した理由がそれなんですよね。ああそうなの。もともと自衛隊で。まだお若いの違うの。36です、今年。今35で。ああそうなん、で辞めた理由がその自衛隊の中で、うん、まあ多分災害派遣とかの特殊が多分、いやその車両とか見たことあると思うんですけど、そのために自衛隊の中で絶対免許を取らないといけないんですけれども、それを取るのに接種と接種証明書が必要で、うん、全部やらなあかんでしょ。で僕そんなガーガー揉めるタイプでもないんですけれども、うん、それはもう直近の上も当てにならないし、もっとさらに上にちょっと一人で言いに行って、周りの非接種者で分かってる人も全然協力してくれようともしない、もう赤の他人事やったんで。そうですね。で腹立って僕一人で揉めた結果、まあもう退職された、やめたですね。ああそれはそうなるでしょうな。そんなもうそれ言ってたらもう今頃危ないかもしれませんで、殺人兵器って分かってるのもなんで、ただ分かんない、うん、そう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 。ただ自衛隊の中ではそんな倒れ、まだ倒れてはないんです。でも上の人なんかはこれやってない違う、国会議員でもやってませんやん。多分本当に、ああ多分トップクラスはやってないやん。やってないと思う。だからあの首相でもね、はい、こうビデオ撮ってますやんか。けどねこれ売ってるけど、まあ水かなんか売ってるかもしれへんしね、その薬が入ってないかもしれへん、それは分からんけど、キャップしたままやってるって、ね、うん、そうそう、もう見えないようにしてるから、うん、全員それですよ。だから国の役人の知ってる人は誰もやってない、うん、ですね。なんでそれを国民にやらしてるわけやからね。さあ国民にやらしてるけど、あのこれあんまり詳しく言うとね、これバンされるからね、それはこれも必要やけど、うん、私はまあそういうふうな見方をしてしまうからね。だから変人なんです私。だからいや多分それが青春や、ね、だからそれはまああのその人個人のね自由やからね、強制ではなかったからね。ただ公務員の方はまあそれではなかなか続けるのは大変ということがあってね、なんか別室に回されたりとか、廊下に机持って帰りだとかいうような、いろんな話出てますね。いろんな話出てますね。は必須である免許をそれで言われて揉めて無理やったなってことで、なるほどね。まあ、僕含め、まあ、非接種者、まあ、呼ばれたんですけれども、まあ、また最近ではそれをあの体調を良くする薬も何かできたということでね、まあ本当なんかどうか知らないんですけど、はい、まあそんな話しててもまあしょうがないから、邪馬台国のまあ展示してあるところをね、ありますので、そここの本に書いてるやつのまあ展示物が多いんですけど、それから行きましょうか。ありがとうございます、ね、はいはい、まあ